あなたの髪はいつもパサパサ、縮れ毛で、カットするのも苦しい？それなら、このプロテインクリームを試してみるべきだ。コンディショナーとは違います。ハーブエキスで頭皮に深く栄養を与え、髪をケアします。サロンレベルのタンパク質補正が自宅で体験できる。拭いて洗って十分、使いやすく。髪にはドライヤーの香りが残っている。使用後の髪は滑らかでストレートに。本日のメーカー特典。65% オフ。早く手に入れ。